サイヤ人は生まれてすぐ戦士の素質を検査される。その時の数値が低いと貴様のように弱い星へ送り込まれるのだ。要するに貴様は落ちこぼれだ。落ちこぼれだって必死に努力すりゃエリートを超えることがあるかもよ。面白い冗談だ。では努力だけではどうやっても越えられぬ壁を見せてやろう。はい、どうも、ナオチンです。さあ、今日はカカロットをやっていきます。よろしくお願いします。カカロット、全振りをするとタイムマシーンが使えるようになって、今の戦闘力のまんま昔にね、タイムスリップすることが可能になります。で、そのタイムスリップした後にスーパーサイヤ人ブルーとかゴッドとか変身することも可能です。で、今回はブルーで戦うっていうことなんだけども、ベジータの時だけちょっとできないのよね。次の大皿の時にやります。とりあえず倒そう。龍拳、まあ粉砕したね。ナッパのやつを倒した時はこんなもんじゃなかったはずだ。見せてみろ。わかったよ、見せてやるさ。ちくしょう、地球の音を粉々に打ち砕いてくれる。体持ってくるよ、三倍回復。カメハメハだ。俺のギャリック砲は絶対に食い止められんぞ。地球もろとも宇宙の塵になれ。ごめん、やりすぎちゃった。それでは大猿になったね。ここから変身できるようになります。スーパーサイヤ人ブルー、いくよ。おいおい、当てるな、ベジータ。お前空気読め。ちょっとサクッと倒そうと思うけども、カメハメハとかじゃね、ちょっともったいないんだよな。ここはね、スーパーサイヤ人ブルーの新必殺技でサクッと一発で粉砕してあげよう。行くぞ、覚悟しろベジータ。これ結構近づかなきゃいけないからね。行くよー、食らえ。粉砕、